皆さんこんにちは。今回もですね、スプラックスプライングサッカーのシャッフルモードですね。はい、世界中の選手をランダムに選抜して、たった一つだけのチームを作る。やるたびに、完全に新しいチームができる、そういうモードになってます。はい。ジラスですね、アルジェリアの。あ、違うわ。え？そうですね。はい。で、オランダの、ウィンガーですね。はい。非常にスピードがあってね、何よりキープ力がありますね。はい。で、スイスのサイドミッドフィルダーと。で、エレアスですね。ブラジルのミッドフィルダー。ウルグアイの、センターミッドフィルダーにアシュリー・ヤング。イングランドのね、サイドミッドフィルダーですね。はい。で、チリの選手と。イタリアのね、キエリーニ、センターバックですね。はい。で、アメリカの選手と。スピードありますね、でも。うん。ウルグアイの、サイドバックと。なるほどね。で、原口元気がいますね。で、ウェルナーいますね。で、チリのサイドバックいますね。なるほど。まあ、原口とウェルナーですね、使いたいの。原口、どうしよっかな。はい。あ、ディフェンスの揃いが悪いのか。で、ジラス。ジラス外れちゃうかな。あと、そうですね。ディフェンシブミッドフィルダー一人足りてないですね、これ。厳しいな。あ、そうか。ここもですね。どうしようかな、これ。はい、原口にやっぱりドリブルがあるんで、センターミッドフィルダーで、ドリブルをね、活かせるように前にスペースがある状態で使いたいですね。で、ベルナーもいると。うん。はい、なるほどね。エリアスちょっと下げてみますか、じゃあ。かなり厳しい布陣ですが。アシュリー・ヤング。そうですね、サイドの選手がやっぱり多いですね。だいぶ偏ってるんで。うん。ここ変えちゃうか。でね、センターフォワードで。スピードあるウィングバックですね。ストライカー。はい、これでいきますか。ちょっと攻撃に足したいな、もう一つ。いや、難しい。まあ、原口上げるか。原口上げてみますか、一回ね。はい、これでちょっと見ていきたいと思います。原口のね、インサイドハーフ、やったことないですけどね。あまりやらない形ですけど、どうなるか。はい。キーパー誰だろう、そういえば。はい、ダビロ・デヘアですね。キーパーは申し分ない。うわー、フィードが悪い。よいし。はい、前方にね、広大なスペースがあるんで、これなら、この選手のね、スピードが活かせますね。はい、1点の形。相手はチリですね。中盤のね、プレッシングが激しい相手なんで、簡単にはいかないですね。いや、落としたい。わぁ。サイドに逃げて、もう一回クロスを。えい。そうか。ベルナーね、非常にスピードがあるんで、これだといけないかもしれないな。どうしよう。まあ、しょうがないか。カウンターでね、力を発揮するかもしれませんね。はい。わぁ。チリ、やっぱりね、非常に勢いが、勢いじゃない、プレッシングが激しいんで、攻守のね、切り替えが、だいぶ、入れ替わりが激しい試合になりますね。はい、そこが、ポイントですね、この試合の。はい、ここ、ビルドアップをちょっと丁寧にやって。うん。わあ、はい、オチュアもね、飛び出しがあるんで、簡単には、いかないですね。いやー、これも
あ、ブラボですか。はい。反応がいいですね、だいぶ。KT に頼む。はい、ここで奪いたい。うん。いやー、行かれちゃいそうだ。やっぱりディフェンスで足りてないですね、こっち。はい、もうほとんど一点の形作られちゃってますが。はい、ちょっとフォーメーションにね、やっぱり、下げた方がいいかもしれません、これ。強いですね。うん。いや。はい、原口のナイスディフェンスと、やっぱりね、下げた効果、だいぶね、現れますね、すぐに。はい、ここで。前方にスペースがあるんで、はい。まあ、なんとか、かわしておいて、これ、触れば1点。うわ。うん。いや、だ、いや、まずい。これはまずい。頼む、追いついて。いやー、いかれてる。はい。ここね。はい、ジラスから。はい、裏にね、うまく出して1点ですね。チリのセンターバックちょっとね、前に、ポジション取って、ベルナーが後ろを、抜けちゃいましたね。うん。はい。いや、待ってくれ。はい、頼む。はい。うん。ちょっと、拙いつなぎですけど。はい、落としてシュートと。いいですね。完全に形はできてますね。はい、エリアスのシュートですね。うん。うん。やばい。KD に、うわー、ここ行かれたら。うん。まあ、デヘアでなんとか。ギリギリですね、今回。アシュリアングから、ロングフィートでね、これでスペースあるから、うわー、はい、真ん中ね、だいぶいいドリブルで抜けたんですけど、はい、というわけで、1-0 ですね。内容的にかなり、互角になっちゃいましたね。あまりこういうことないですけど、やっぱりチリのね、攻撃が結構ハマったのと、こっちディフェンダーのね、揃いが悪すぎましたね。はい、あと攻めてはやっぱり、ブラボーを中心にね、堅実な守備があって、なかなかね、ビルドアップもうまくいかない状態でしたね。ただ、原口元気のドリブルで、ね、かなり、成功したと思います。やっぱりね、攻守にわたって、いいね、オフザボールの動きできる原口、ならではですね、試合に参加すれば必ず、ゲームの中でね、一定の役割を果たすって、そういうね、はい。安定感がありますね。で、あとセントバードのね、ドイツのベルナーですね。スピードが、非常にあるタイプで、ドリブルでね、何回かいいチャンス作ってましたね。やっぱり、真ん中にね、スピードある選手を置くっていうのも戦術として、特にね、攻守が切り替わった瞬間に、いいね、働き、というかスピード感がね、もたらされるっていうね、そういう感じでしたね。はい。まあ、あとは、ウィングで、シャドウストライカーでしたっけ今回は。そうですね。まあね、フォーメーション、やっぱりチリの、ちょっとこっちのね、ディフェンダーの、揃いが悪かったのもあったんですけど、3枚3枚並べる中盤6枚のね、フォーメーションの方が良かったですね、最初から。はい。原口ね、上に上げてもあんまりインサイドハーフで、ね、使ってもそこまで、特徴を発揮できないというね、スプリントとドリブルがあるんで、むしろね、後ろに下げてスペースがある状態でディフェンスに関与して、そこからカウンターの絡みも入ってくるようなポジションで使った方が原口の良さが出ましたね。はい、あとね、チリのやっぱりアレクシス・サンチェス、スピードあるタイプと、まあ、ビダルもね、いるんでね、なかなか攻撃力がある相手でしたね。ある程度守備的にいかないと、スピードでちぎられてしまう、そういうね、可能性ありましたね。まあ、今回はブラボーじゃなかったら点入ってたと思いますね。はい。というわけで、なかなかギリギリな、合格の内容でしたが、
また次回ね、新たなチームで、シャッフルモードやっていきたいと思います。それでは失礼します。